はようございます、こんばんです。今回もですね、素敵な図書館で書き写しをしたいと思います。ではスタート。はい、今回ですね、こちらのペンケースに入っているモンブランですね、非常に大人気ですね。スタイルを見ているだけでも非常に心地いいですね。こちらを使って書き写しをしたいと思います。今回ですね、書き写しといってもですね、スマホで、動画からいろいろちょっと最近勉強してまして、そして書き写すっていうのをしてみたいと思います。そしてノートはですね、最近本当によく使っているダイソーの書きやすいリングノート、これやはり紙質が心地いいですね。非常に楽しんでます。図書館なので、動画を見るときにはバンゴルフですね、こちらで Bluetooth を設定します。 OK、 早速ですね、ちょっと吸収したことを書いてみますね。まずはいつものようにメゼルから始まりましょうか。今ですね、非常にまあスピードが、世の中スピードが速いと言われていますが、それよりもさらにですね、速くなるということですね。まあ、いろんな分野ですね、まあ、VR とか AR とか、まあ、ドローンも含めて AI もそうですね、かなりスピードが進展してるかと思うんですけども、これはですね、同時進行で進んでいますが、この各パーツ、もうですね、さまざまな革命するということなんですね。じゃあ、まあ言葉だけだとピンとこないかもしれませんけども、非常に興味深い内容です。これは融合とかですね、収束という意味らしいですね。コンバージェンス、これらはどういったことを指しているかというと、
ライドシェアってことですね。これはどこに向かっているかということは非常に大切ということですね。例えば自動車の自動運転、世界的にはもう始まっている、実験的に場所があるんですけども、これについては車を個人で所有することというのは経済的に考えても利益という発想ですね。まあ、最近ではカーシェアという言葉ですね。もう車は所有税なしに、車は来るものという認識になるそうですね。このような自動運転とか ドライバーがなしという状態、これにですね、今普通で考えれば不安感があるかと思うんですけども AI でですね、かなりの情報量、操作するので、こちらの方が人の判断よりも安全性が高くなる、つまり安心である、つまり安心に対価を払うということですね。こういう時代だと、こうなってくると、まあ、車がもちろんいらなくなり、常に、ライドシェア、という車はですね、常に、まあ、どっかの街を、まあ、回遊しているんですね。つまり止まらないんですね。ということは、各都市のパーキングエリア、もなくなるんですね。もちろん車屋さんもなくなって、パーキングの土地も全くまた新しい利用に変わるということですね。今こういうことをですね、非常に毎日毎日勉強しています。そしてこのいう状態、未来の状態とですね、どういう、まあ、ビジネスが生まれたり、あるいはつなげたりするかというものをちょっと最近は考えています。結構楽しいんですね。それにしてもこのモンブランのペンを書きやすいですね。この紙質もですね、やはりこの、まあ、この書きやすいリングノートというタイトルなんですけども、まあ、きっと大塚さんはこのリングノートだから書きやすいかと思うんですね。で、私のこの紙質もですね、結構サラサラするので書き
きやすくなってる感覚あります。非常にこのノートおすすめです。なくらないうちもう一冊買おうかなとちょっと最近考えてますね。美しいですね。はい、今回ですね、書き写しといっても初めてちょっと動画でですね、大切なことを書き写しました。皆さんですね、このゆっくりゆっくりと書き写すっていうのをやってみてください。もしこの動画が楽しかった方はチャンネル登録をお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。